イオンは楽しかったものの、ここからイオンに悩まされることになるとは知る由もありませんでした。5日後、足回りからコトコト音が出るようになりました。取り付けてもらったところに連絡すると、預かりで見させてほしいということなので持って行きました。しかし、なぜか持っていく時に限ってあまり音が鳴らず、結局1週間預けてみてもらいましたが、イオンが再現できず、取り付け状態は異常なしとのことでした。